並木淀1丁目でございます。グリーンタウン広場でございます。止まり
きよと。ありがとうございました。ありがとうございました。発車します。次は中清と東でございます。お客様にお願いいたします。お年寄りやお体の不自由な方にはなるべく席をお譲りください。
運賃は小銭か回数券、バス共通カードでお支払いください。
まります。
東京方面は西駅北口にございます。東急愛知スピード違反のことなら北口大明寺街のスペアコーナーへどうぞ。毎度西武バスをご利用くださいましてありがとうございました。どなた様もお忘れ物のございませんようお伝えいたします。皆様のご旅行には触れ合いの旅を作る政府の観光バスをご用命ください。